みでたるものは相馬の小次郎平の正門が娘さつき姫と申す者にて候。思えばかの忌まわしき天行の乱に我らが一族憎き平の貞盛また俵の問うたこと藤原の秀里のため父正門はあえなき最後を遂げられしはさても口惜しきことにて候。我女人に生まれしゆえ父の恨み晴らすすべもなくよってあれなる貴船の宮代に7日7夜の願をかけ迎えし今宵は満願なりさればこれより貴船の宮代にと身を急ぎ身辺新たかなるご神徳を高村場やと思うなり。おい。あら嬉しや。我が一年神に通じ今これなる妖術授かりたればこれよりは我が滝夜叉姫と改め下沢相馬の城にと立ち返りまたわらわの腹心の手下どもばかり集め父正門の恨み晴らさんぞと思うなり。おい。
そもこのところに住み出たる者は、都においては陰陽の術をもって朝廷に仕え立て祀る大家の中将光国、またこれなるは山城の三成と申す者にて候。しからばこたび下総の国において、平将門が娘さつき姫、怪しげなる妖術を得とくんなし、滝夜叉姫と名を改め、あまた手下を従えては長命に背き、天下に災いをかけること甚々しきにより、よって我これなる陰陽の術をもって、これを成敗せよとの勅命なり。さればこれよりは下総の国を罰さし、駒足を進めばやとぞ思うなり。
滝夜叉姫殿に仕え申す夜叉丸、またくも丸と申す者なり。こたびは都において親の中将光国が姫征伐のためはるばる相馬の地に立ち向かったと聞き及びてそれば、それはこのよし滝夜叉姫殿に言上つかまつるべく相馬の城へと道をばせきせき急がんぞと思うな。はい。何情何事にてあそろさればこの度我ら両名このところまでまかりで候が都の風の頼りにより本名の博士親の中将光国が姫征伐のためはるばるこの相馬の地に立ち向かったと聞き及びて候。おい、親の中将光国がいかにもあれを成敗にまかりで来るとは肩払いたし、神夜叉丸に雲丸いざ合戦のよいないたしそうらや心得申して候。
将来はほどもなく林も下の国にも尽きたりと覚えて候あれなるが相馬の城と見定めたりされば速やかに立ち向かわんとぞ思うなり滝夜叉姫なるかいかにもあれこそは親の中将密区になり我直命を被りなんじ征伐にまかりこしたりさればなっちらの存命打ちとどめんこといやただ今のことなりおいなんじが噂に聞こえし陰陽の術師親の中将密区になるかいかにもいや飛んで火にいる夏の虫、夏の虫とはなんじらがことよなんと荒れき船の神より授かりたる妖術をもって、父正門の恨みを晴らしてくれんされば勝負ないたそうかはいお
されば父正門のもとへ頂点ないた